はい、じゃあ今回一日韓国レッスンはレオ君の下半身を何してボキャブラリー、下半身ボキャブラリー、ちょっと、マジかしら、じゃあ今日は、はい、あとさっきは上半身ですね、はい、あと体ボキャブラリー、体とかそのなんか、あと、OK、体なんだっけ、首、もっから、もっこりからね、ガスン、ペー、ホリ、ホリ、あとは肩、オッケー、あとは腕は、パル、パル、あとは首は、ソン、ソンですね、はい、あとは、あ、忘れたんだけど、背中、はいはい、背中は、はい、ドゥンです、ドゥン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 ですね、背中、ドゥン、ですね、ホリとドゥン。ちゃんと撮れますか？撮れますよ、撮れますよ。今日は下半身なんですね、はい、下半身はまあ何があるんですか？まず足、下半身の上の下半身の、はい、足は、はい、足は合ってない韓国語で、あと日本語で足、全部足ですね。日本語だと一応全部は足ですね。でも韓国は区別します。日本語だと足とあとは太ももはすねとかなんかいろいろ。太ももはほぼっちなんですよ。ほぼっち？ほぼっち。ほぼっち。たまごっち。ほぼっち。ほぼっち。ほぼっち。今韓国でこの可愛いそのアイドルみたいな女の子で、はいはいはい、なんかほぼっちがなんかセクシーでなんか有名になった、へ、ね、最近なんか売れてる。名前はユイという。ユイ。ユイ。ね、ホボッチで言う。レオ君もホボッチ可愛いんですか？僕はもう男、肉食系男子のホボッチをしてます。訓練してるんで訓練されてるんで、軍隊に行ったホボッチ。もう走るの早いんですよ、レオ君。なんか、まあ、いや聞いた話、実は最高記録は12秒、100m 100m12秒、それかなり速いでしょ。いやでもあの時はちょっと調子乗ったんで、なんかあの戦車に追いかけられてた。すごい速い。あとはだ、なんだっけ、はい、土地なんだっけ、すね？すねは、すねか、すねは、ちょんあり、ちょ？ちょんあり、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 はい、ちょんあり。あと逆の、こう、あ、そう、だって韓国ではね、ふくらはぎ、全部それを、はい、ね、それを、足を、ね、全部、たりと言うの、たり、たり、たり。で、この下の足は、はい、パイルと言います、パイル。あ、この足の、何？そう。なんて言うの？足の甲というか、ね、これがハエルです。こっちがだからこの下から、はい、その口が入れる場所、はいはい、全部そのハエルと言いますね。はあ、日本語だと足のサイズって言いますもんね。でもこれはね、全部でタリです。タリタリ、そう、パイみたいな、腕みたいな、ああ、はい、ね、あ、チョンアリがこっちなんですよ。後ろはチョンアリなんですよ。はいはいはい、はい、チョンアリ、チョンアリ、あ、ふくらはぎね。これはチョンアリなんですよ、はい。ちょっともう一回ちょっといいですか？ちょっと難しいですね。はい、さっきの背中トゥンで、トゥンで、あとはこれもも、もも、もも、ハボッチ、ハボッチ、あとはこれ後ろ、はい、なんだっけ、ふくらはぎ、ふくらはぎはチョンアリ、チョンアリ、あとは前部でタリ、タリ、足は前部タリ、はい、あとは下はパイ、はい、パイです、パイ。ちょっと皆さんメモってくださいね。そう、これね、結構なかなか教えてくれないからね。そうですね、なかなかね。意外と身体の発語でね、なかなかね、そんな詳しくやってないみたいな。僕も先生もそう、なんか1回レッスンで全部教えたことあるんだけど、1回レッスンで全部それを教えた。でも意外と多いんですよ、まだまだです、ね、まだまだ。あ、なんか忘れてないですか、下半身。いや、なんで、いや、お尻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 か。でもレオ君何言ってるんですか。まだまだ時間はそんなにまだ時間が、オンダインです、オンダイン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 がお尻。そう、お尻なんです。まあ、じゃあお尻の前は、お尻の前はまあ後で、はい、これあとこれこてるこてる大丈夫です。ずっこりこんな感じで、まあ、はい、ね、一応、はい、あとは もし詳しく知りたいことはメールしてください。そうですね。お願いします。本当に多いから体をね、そう、体をもうないでしょ、体ありますよ、いっぱい、まだ。例えば詳しくいくと、まあ、あるんじゃないですか。例えば、例えば、まあ、ほっぺったとかやってないね。その中なんだよ、なんかいろいろ。ああ、それは何だっけ、だって今、なんだっけ、膝か、膝もあるし、肘とかね、肘とかもあるし、あ、確かにいろいろある。あと、なんかね、あと角とか、角とかなんかね、角ちょっと骨ない、骨とか、あと手首、手首とかあるんじゃないですか。確かにあるいろいろあるんだけど、それは全部おっしゃったから大変だから、マニアックなんだよ。そう
何その全部それ覚えてないですよ。だけど確かに確かにお医者さんになりますか韓国でじゃあ医者さんになってください、はい、一応そんなぐらいで。そうですね、もし本当に知りたいことがあったらまた。確かにね、この、あの最近のボキャブラリーは何度も何度も見て繰り返し見て、はいはい、それでもそれで音で覚えたら本当にそれで後で話になるから、だから単語だけ分かってるのが話になるから。そうですね、いいと思います。そうです、分かりました。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ごめんなさい。はい、ごめんなさい。下半身